ライトへの打球、ライトバック取りました、万波いいプレーですね。一二塁間破っていく、ライトの万波のバックホーム、返球が来た、タッチはアウト、すごい、素晴らしいバックホーム、うん、この映像、この映像、うわタッチしてます、アウトでしょうね、出てきました、これアウトだ、おいアウト、すごい、改めてこれは違う角度からの、うわあと伏見もよく取りましたよね、よく取りましたね、おお右方向伸びていく、伸びていく、フェンスダイレクト、守備から二塁を狙っていく、ツーベースヒット、ただ取ってから早かったですよね、今ね外野の真波君ですか、ですね、ファイターズここ徹底してますからね、ノーバウンドで帰ってきましたから、練習中から強いボールを全部中継に返すってことやってますけど、こういったところでそれがね本当に怖い、こちらもナイスボール来ました、失礼しましたね、右方向へのバッティングです、ライト万波追いついた、これはよく取りました、見事な守備を見せました万波です。インコースもさばけますよね、インコースも後ろ回転はクッと回ってね、ポイントポンとこう、インコースのポイントをねバット出してくる感じですね、やっぱ力もありますし、森が三塁狙っていく、ダイレクト送球、強肩を見せた万波中正、すごいね今の、ノーランできましたね、ノーバウンドで糸井義雄さん張りの、すごいですね今のは、これはもう何よりピッチャーを助けましたから、今日2度目のレーザービーム万波、思わず糸井さんからえぐいという言葉が出ました、えぐいですね、今のもすごいですよ、いや本当に助けてますよね、もうこの流れね、一発ではいってないですよね、一回ちょっと詰まった当たり、ライトへのフライ、今日万波を見せるか、見ましたね、大きな拍手、エスコンフィールド見せました万波、これはねこの送球でお客さんも喜んでくれるんで、さすがだった、破っていく、さあ万波のバックホーム、見事な送球、タッチアウト、すごいボールやな、あんなストライクあります、これね打たれた瞬間この球場の理屈で言うと打球の勢いもないんであかんと思ったんですよ、はい、ポジショニング抜群、ノーバン、ドストライク、ドストライク、すごい、僕ねコントロールもいいですよね、白井球審のあの声がストライク以外のここにこだますると思ってませんでした、右方向ライト前、セカンドランナー外崎は三塁回ってストップ、万波のボールがカット、見応えがあるシーンでしたけどね、やっぱり、足の速い外崎選手、右方向ライナー、万波よく取った、ファインプレー、伊藤を助けました、いやこれはスーパープレーですよね、切れながらねものすごく距離感取るの、ね、難しい打球だったんですけど、はい、しっかりこう合わせましたよね、この目線のプレー、高め右方向への打球です。ライト下がっていく。万波キャッチした。素晴らしいキャッチを見せました。いやよく取りましたね。いやもうジャンプのタイミング抜群ですね。でフェンスの距離感も自分で多分分かってましたね今の感じだと。
打ち上げたファースト後方です。ファースト追っていくライト万波よく取った。うわー、そして三塁への送球すごい一回転してあのストライクになった、そのままストライク送球。この映像で見ると分かりやすいと思います。このフェンス際よく取ってここからのストライク。ちょっと藤岡選手でもいけないんですからね。そうですね。まあまずね、普通あの体勢見たら絶対こうなんですよ。センター方向、大きな打球です。右中間ライト万波がまた取りました。昨日に続いてライトのフェンス際、いや見事です。打ち上げました。高く上がっている。飛距離はどうか。ライト万波タッチアップするか。三塁狙っていく。どうだ。タッチはアウトになりました。これぞ万波。そう、今ライトフェンス深いところ、ここです。いや取り方も抜群。二塁ランナーの藤岡は狙っていきました。清宮のカバーもナイスです。素晴らしい。清宮選手もいやこれは本当に、マーベルもこの喜びを緩いカーブライトへ万波鋭いボール。まあこれは上がった瞬間、浅村もちょっとハーフウェイな感じでしたね。ちょっとね、万波選手もね、正直今見せに来ましたね。あ、そうですね。走ってきたいと思ったんですけど、